やったー、すごーい。すごい。1083点。ね。すごい。正確さ 95%。1分13秒でできたし。ね、これスピード12だって。すごいじゃないの。めっちゃ頑張ったね。初めてですか？すごー。ピアノより簡単でしょ。うん。どんどん行こう。どんどん進んでいこう。さあ、今度は、J と D と K と、いろいろ出てきたね。頑張ってー。